皆さんこんにちは。国連環境計画の本田です。今日は UNEP サスナビリティアクションの第2回トークイベントをお送りしたいと思います。で、今日は電気電子機器廃棄物 e-waste からアート、そして未来を作っている美術家の長坂真子さんにおいでいただいて、いろんな話をしてみたいと思います。楽しみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ご無沙汰しております。本来であれば大阪の、ね、長坂さん のギャラリーで開催したかったんですけど、残念ながらコロナで叶いませんでしたね。オンラインということで、はい、撮っていただきますので、よろしくお願いします。はい、今回うちの日本橋の東京の日本橋からお届けします。はい、ありがとうございます。お願いします。ではまず私の方が長坂さんのご紹介をしたいんですけども、私が言葉で喋るよりも長坂さんのこのビデオを見ていただくと、視聴者の方にこのインパクトが伝わると思いますので、まずビデオを見てみたいと思います。よろしくお願いします。3年前、僕はこの地で資本主義の紛れもない真実を学びました。5万とある製品が世界中で売られ使われ、アグボグブロシーのようなところに最後を遂げます。ここでは世界中の廃棄物がリサイクルされています。その結果、地球上において最も毒性の強い場所を作り出しています。同時に自分もそういった廃棄物を生み出している一人だと気がつきました。破綻したリサイクルシステムにゴミを捨てることで終わりのない消費という流れに加担していました。そこで仕事を辞め、東京の家を離れました。それでも僕は勇気を持ってアブゴブロシーの玄関口に降り立ちました。People hearing that Abu Brishi is a dangerous area, but the people of Abu Brishi, they are good people. They are very industrious. They work hard to make a living. They are really good entrepreneurs. And everything they see in Abu Brishi is an opportunity. It's very important we understand what is really going on.They are burning insulated wires to recover the copper inside. There are a lot of people, chains of people, layers of people involved in this business. This is a very profitable business. According to the United Nations, e-waste production is worth more than $60 billion annually. This is actually more than Ghana's GDP. In all of this chain, the people who earn the least and are the most exposed are the burner boys.一番最初に焼却所に行った時、たくさんの電子機器が地面に横たわり焼却されているのを見たのですが、これらはまだゴミにはなっていないと考えたのです。これらはまだ生きていて使い道が残されていると。アグボグロシーの人々、彼らの内なる声と苦悶が蓄積する電子廃棄物に溜まっていくのです。それらの廃棄物を自分の手に取り、先進国のみんなに伝えなきゃいけないと思ったんです。マゴ has a vision to boost the mind of the people, teach them, educate them. Let's work. Put out there. This is going to be Ramsing. I am making the museum.And I came up idea. I want to make this sculpture. Tonight he said, oh, fire, old for them for me, and for money for our rubbish. Wow, this kind of all this. The Upaha and Tisa, because any and I are Ghana for. And so be a super, say, baby, I will be a di papa.ここにいるすべての人々は過酷な環境と終わりのない困難にさらされているのにもかかわらず、キラキラと輝いている星を
秘めています。世界はまだ彼らの持つ最大限の可能性を知る余地もありません。しかし、チャンスを与えられたら、彼らの星が光る。インパクトがあると思いますか。まず長坂さんにE-WESTに出会うまでの経緯っていうのを教えていただけますか。はい、E-WESTに出会う経緯、もともと路上の絵描き でずっとどっちかというとこう、まあ、黄色人種や白人とかの、まあ、美人画を描いていたんですけれども、先進国のための、まあ、コマーシャルアートをやってたわけですよ。僕らはまあ世界中15カ国ぐらい回ってですね、結構世界回り尽くしたなと思った時に、気づいたら先進国の主要都市しか行ってないなっていう気づいて、そんな時に何か心の中で違和感を感じていて、でそれ具体的なものはなかったんですけど、そんなある日にフォーブスっていう経済誌を読んだ時に、世界の先進国の経済発展の中でそのしわ寄せがやっぱり貧困地に今ものすごい勢いで襲いかかっているって記事を読んで、それはちょうどフィリピンのスモーキーマウンテンの記事だったんですけど、これがきっかけでいろいろ調べていくうちに、そのガーナアグボクブロシーの世界の墓場、E-WESTの墓場っていうのでリサーチしてもあんまり情報が出てこなかったので、もうこれはもう見に行こう、まあ、本当にそういう理由で行ったのがきっかけですね、はい、ありがとうございます。でちょっとちなみにこの皆さん聞いてらっしゃる皆さん、 E-WESTってピンとこないかもしれません。少しちょっと私の方が補足させていただきますと、E-WESTっていうのはもちろん電気電子廃棄物、私はもちろんスマホ持ってますけども、この廃棄物となった瞬間どうなるかって結構日本人の皆さんあんま考えないと思うんですよね。この E-WESTの問題っていうのは、私もこの世界入ったもう20年前から喫緊の問題ですと言われ続けてこう20年経ってるんですね。でその中でも今長坂さんのおっしゃる通りに、日本は一応法律はありますが 15% ぐらいは海外に流出していると。でその流出というのは中古製品として出てるっていうのはあるんですけども、いずれやっぱゴミになるんですね。でそれが先ほど長坂さんの ビデオにあるようにアグボクブロシーに行って、そこで、あのような情景が起きているというのがこれ実は現状です。なのでこの皆さん見たらしい皆さんもスマホを捨てるときにきちっとちゃんと捨てる、例えばパソコンとかもそうなんですけども、無料回収しますっていうのも結構来ると思うんですけど、そこの行き先の一つがもしかしたらアグボクブロシーかもしれないというのが実は現状かと思います。電気電子機器を捨てる瞬間からその先考えないと思うんですけども、うん、そこから実はこのアグボクブロシーへの道がつながると思うんですけども、なんかその辺に関して何かご意見等はございますか。例えばパソコンのね、リサイクルするときってお金がかかる。で実はそのリサイクル税って買うときにも支払われてる、なので普通に考えればそれだけで処理は責任を果たされてるはずなのに、僕らって製品買うときももちろんリサイクル税があること払ってることも知らないし、で捨てるときにも僕もガーナ行くまでは 100% 日本でリサイクル処理されてると思ってたで、まあ、僕今こういう活動してますけど、本当に数年前は皆さんと同じ一般消費者で、例えば家電サイクルってだいたい寿命って5年から10年ぐらい、僕らのトレンドの中で5年とか6年とか使ったものが、いやこれはゴミじゃないっていう名目で今貧困国の方に流れてるんですよ。単価が下がっていくんで、でそういった時にじゃあ末端に行った時に、電子家電とかゲーム機とか壊れましたと。だって寿命があと1年しかないですから。じゃあそのね、壊れたゴミを直す、家電をね、直す修理センター、その国にあるのかいっていう。ないですよね。いくつくその最終終着地点っていうのは
必然的に一番弱い場所に流れ着く、うん、こう淘汰される意味では当然のことかなと思うんだけど、うん、だから僕らの認識っていうのは常にね不法投棄なんかしてない捨てるとき絶対思ってるんです皆さん、うん、でもそう思ってるのは僕たちだけで、うん、事実が本当に今のスラム街を作らせてるなと思います。ありがとうございます、うん、でそのいろいろ調べてガーナに行かれた時の思い出ってすごくインパクトがあるような思い出があると思うんですけども、うん、あのブロシーに一歩目入った時の、うん、あの感想とかあれば教えていただけますか。もうねそれも今ちょうど冒険記第3回も書いてるんですけど、最初行った時もちろん今ですらアートの力で本当に調べればねかなりアボブロシーのことが出るようになったとは思うんですけど、当初本当に情報がなくて、まあ、JICA とかそれこそそういう海外青年協力隊たちも一応というかあの公的にあの危険地域渡航禁止エリアっていうふうに指定されている場所なんですよ。アボブロシーって3万人が住むスラム街で、別になんか僕黒人大好きだし、そのブラックピーポーって別に差別用語だと思ってないんで、普通に平気でブラックピーポーってみんなそのアフリカ行ったら使うんですけど、逆にね例えば大阪とか、うん、東京の例えばガテン系の皆さんが働いてるような街にねいきなり黒人の男が30代ぐらいの男が入ってきたら大問題になるじゃないですか。僕は全くその逆のことやってて、あっちからしたら黒人社会の中にいきなり日本人ってもうほとんど見たことないであろう日本人がひょこって現れるわけじゃないです か、うん、だからその違和感っていうのは僕からもあるし彼らからもあるわけで、だから最初に踏み出した一歩っていうのはまさにそこのもう化学反応でものすごいブーイングだったんですよ。ブーイングって本当にブーブー聞こえるなってぐらいブーイングで、もう本当に、まあ、ホワイトマンとかチャイニーズとかもう帰れとか、うん、事実を確認する前にその焼き場の放投棄されて燃やしている現場に行くまでにですね、ものすごいこうプレッシャーを感じましたね、うん、それと同時にこうスクラップヤードから聞こえる金属音とか結構金属音の高い声音とあとこうプラスチックを燃やした時に出る異臭のものすごい強い感じですね。蚊とかねハエとかそういうのが飛び交ってそういうものが腐った異臭とか、もうものすごい音も視覚もこう精神的プレッシャーっていうのもものすごい言葉でも言い表せないぐらい、うん、強い衝撃がありましたね、うん、私もこういう仕事をしていると現場にまあ、コロナの前よく行ってたんですけども、でも最初に E-West の現場見たのが今少し変わりましたけど中国のグイユっていう香港に近いところで、うん、私も2004年かな4年だと思うんですけども行った時に同じ状況でして、ただ、まあ、中国の中の日本人なんでそんなにこう外から目線はなかったんですけども、うん、ただしなんか違う人が来たっていう目線がやはりありますよね。目線は感じまして、ちょっとしたら襲われるんじゃないかとかですね、うん、そういうことを感じながら現場を見て、でしかもそれ調査で行ったんですけども、もうそもそも調査の前にその姿に圧倒されてしまってですね、うん、こういう世界が同じ時代あるんだっていうところすごくこう自分の人生観変わったっていうとちょっといい言い方かもしれませんけども、はい、この世界は何なんだろうか、何かしないといけないっていうことは感じたんですね。そこで中坂さんも行かれて、じゃあこれをアートに変えようと、うん、アートにしていこうと思われた経緯っていうのは何かありますでしょうか。まさにそうおっしゃる通り、僕も同じような強い衝撃をスラム街で受けて、で本当に今同じ軸、うん、生きてるのかなって、うん、こう何十年前のブラウン管1個を直してなんとか直してね、うん、電気、まあ、多分東電盗んだ電気で電気をつけて、うん、30人ぐらいでそれをテレビを見る暗室みたいなのがあって、うん、みんなで見たりとかね、
まあ、僕はちょっと経験したことないんですけど、その戦後かそれぐらいの時代のね、なんか日本みたいだっていうふうに写真見ておっしゃる方もいて、で恥ずかしくなったんですよ、うんうん、なんか先進国でいよいよ僕たちが頑張る理由なくなったなと思って、うん、なんかこう例えば僕アーティストじゃないですか、でアーティスト例えば歌手、まあ、ミリオンセラーの CD を売る一つのステータス、うん、僕たち その承認アーティストとかクリエイターの承認欲求の中で消費されるっていうものがものすごくフォーカスが当たってね、評価に値するんじゃないかっていう時代がもう長らく何十年続いてたわけですけど、まあ、僕もその中の一人で大量消費社会資本主義ど真ん中のニューヨークに行って1年半ずっと絵を描き続けて有名になりたいと思ったこともあったし、うん、キャンバスの1枚のキャンバスが何十億になると、うん、そういうのを見てきたし、お金ってこう自分の労働力以上に稼げるっていうのが資本主義の社会じゃないですか。でもこれって本当にただのまやかしだなっていうのがすごいよく分かって、誰かが先進国で富裕層になれば、一人富裕層になったら多分何百人何千人のこういう貧困地での仕事のプレッシャーがかかっていくっていうのがよく分かったんですよ。僕別にその SDGs とかその国連のそういう環境とか社会貢献とか全くそれまでね学部で習ったこともないんですけど、あ、社会っておかしくなるなってすぐ分かった。そんな僕でもすぐ分かって、それと相反するように彼らってめちゃくちゃ綺麗な目でいつも僕の方を見てきてね、初めてガーナに訪れた時に正直怖かったんですよね、うん、襲われるんじゃないかとか、で1週間以上いたんでどうにか怒られないように、切れられないように帰ろうと思って、まあ、それなりの対応をして出るときに肩を叩かれたんですよ。振り向いたら、君がつけてるガスマスク、仲間のメンバーにみんなに持ってきてほしいって言われた。正直、たったそんだけのことなのかと。うん、でも、当時僕一人で活動していて、お金も本当になく超貧乏で、もうチケット代渡航したらもう次日本帰ったらもう買えないぐらいの資金力だったんで、うん、でも彼ら助けたいなと思って人として、うん、自分のなんか先進国のステータスとか自分が日本に生まれたからラッキーとか世界観が全部吹き飛んでしまって、ここが火事場でねめちゃくちゃ人が燃えてて子供が転んで泣きながら膝小僧から血流してたらポケットにハンカチあったらすぐ出しておんぶして連れてくじゃないですか。もうなんかそれぐらいの危機に感じて、で僕がじゃあポケットにね彼ら助けたいと思った時お金も入ってなくて、やっぱり絵筆しか入ってないんですよ。そんな自分にねじゃあ神様というかアートでね彼ら助けてみなさいっていう風に、そういう風に僕はなんかとても感じて、自分が絵を描いてどう人を助ける1分1秒でも早くなる方法って考えた時に、あ、現地のゴミをアートに見立てて、これを世間に発表するのは一番の近道じゃないかって思いついた。それがきっかけでこういう廃材の EUS のアートっていうのを作るきっかけになりました。この作品なんですけど、真実の湖っていう作品で、僕はまだ一人でガーナのアボグボルシーの問題を始めて初めてエキシビジョンを銀座で1日だけ場所をもらいましてやった、結構思い出のある作品です。それで1500万円という信じられない金額を願ってですね、実際に売買された絵なんですよ。まあ、この絵の示すものって何かっていうとですね、1500万で絵が売れる、うん、ありえないことなんですよね。なんで僕のアートがそれぐらいの値段がついたか、ここに答えがあってですね、これ僕の絵の技術ではなくてですね、彼らの切なる願い、うん、この資本主義のマイナスの世界からプラスの世界にアートを使って
トランスフォームしたから起こったことなんですよ。これをアインシュタインは相対性理論と言ったんですけどね、うん、先進国があるんであれば後進国がある、うん、富裕国があるんであれば貧困国がある。そのマイナス1500万の相対エネルギーを現地に行って組み上げて、アートで組み上げてきて廃材を使ってデザインして先進国で発表したら1500万になるっていうのは相対性理論的に言うと当然のことなんですね。この相対性理論に準じてレバレッジをかけて絵を売ることができただけで、絵のコンセプト的に言うとスラム街歩いてるとこうウォーターベッドの上歩いてるような感じなんですよ。これなんでかっていうと、もともと湿地帯、美しい場所だったんですけど、この15年10年で先進国のゴミで覆いかぶさって埋め立て地になっちゃった。その分け目から覗く純真無垢な子供たちの美しい目、なんかそのコントラストがあるんですね。この絵実はアボーボルシェの電子機器使ってないんですと。秋葉原の中古家電、中古キーボード買って貼っただけですって言った瞬間に、この絵って価値がなくなるんです。世の中のこの資本主義社会をもこう表現してしまうような作品になったんですけど、なんかすごく思い入れのある作品だし、今も作り続けてるテーマの作品ですね、うん、この絵はですね、年間僕実は1年間去年625枚描いてですね、画家としてはかなり驚異的な数作品を作ってます。そもそもなんか絵が高く評価されたらそれでいいのかって言ったら全然そうじゃなくてですね、うん、より一人の人にね、こういう環境問題の関心を抱くために、より一人でも多くの人にアートを届けるのが一つの僕の使命、主義だと思っていて、みんなに持ってもらうピースとして描いたのがこのちっちゃいミニミニシリーズ。見てもらうとマザーボードとキーボード、うん、があると思うんですけれども、さっき言った1500万で売れたアートってとてもじゃないけど高いし、メッセージも強すぎて飾れないと。でも君の活動にはめちゃくちゃ興味あると。手に取ってもらえるためにより可愛くスラム街の子供たちを描こうっていうので、こういった絵になっていきました。ね、私もその現場に行くと一番思うのが、子供たちがいると皆さんみんな目が輝いてるんですよね。で聞くと、むしろ学校行かないといけない年齢で、むしろ学校行ける立場ではあるんですけども、なんで学校行かないのって言うと、いや、お父さんとお母さんここで働いてるから僕も学校行かないでお父さんとお母さんの手伝いをしてるんだって言うと、私も長坂さんと同じ思いがあって、もう日本人とか国連職員ってどうでもいいんですよね。何かしたいと、何かできないか、でも現実戻ろうと私もこの立場なので、であれば、やはりいろんな方を巻き込んで、でいろんな方の力を貸してもらって、それをああいう子どもたちで助けようというのが必要だというのをやっぱり実感するんですね。なので、目にこう応えてあげたいというのが一番思いがあります。でしかも今回私、長坂さんから学んだのは、実はちょっと次の質問でサステナビリティキャピタリズムのお話聞きたいんですけども、うん、この考え、なんか目から鱗だったんですよね。なんかこう、廃棄物っていう仕事をしときながら、全然思いつかなかった。でも、この中坂さんのこのサステナビリティキャピタリズムって聞いた瞬間に、あ、だから国連って力がないんだって実は実感してですね、この辺もっといろいろこう学びたいなと思ってます。ぜひここで中坂さんからサステナビリティキャピタリズムの説明を少しお願いできますか。これもね、なんでこういう概念に行き着いたかっていうと、ちょうどね、2019年の2月か、ロサンゼルスで、ステラ・ブラックスターっていうさっきの映画のね、アートエキシビジョンをダウンタウン LA でやったんですよ。その時の、なんかステラ・ブラックスター、ふにゃらふにゃらって入れたかったんですね。で、例えば、ステラ・ブラックスター、サステナブルデベロップメントゴールズみたいな、例えば。でもなんかデベロップメントゴールズってなんだって考えた時に、こう、ま、持続可能なこう発展社会を作るって意味じゃないですか。で、発展ってなんか先進国って発展しきってるじゃないですか。だからなんかみんなで、例えばガーナで
デベロップメントしようぜって言うとみんなうおーってなるんですよ、うん、なんか発展してないから。だから人のなんか欲求の中でまず食が食べれて、その次こう職業とか仕事が溢れてて、その次に文化を提供できて、いろいろなんか欲求ってい う, こうピラミッドあるじゃないですか。で僕だってそのデベロップメントっていう欲求の上にもういちゃってると思うんですよ。だからなんかこうスパイシーじゃないなと思って、タイトルが、うん、だからじゃあ我々資本主義の中で、まあ、今答えちゃいましたけど、我々こういう競争社会の中で、うん、もうちょっとこう僕たちにパンと入ってくる耳障りのものってないかなってすごい考えてるときに、持続可能な競争原理主義みたいな、持続可能な資本主義、うん、社会を作る、こっちの方はなんか僕たち30代とか若い子たちがなんか燃えそうなタイトルだなと思って、僕自身もね、もちろん事前的な気持ち、 SDGs の気持ちって僕めちゃくちゃ他の人よりあるんだけど、もっとなんか若い賛同者にね、もうこんな感じです、地球にいいことして稼げまくって何悪いんだみたいな、うん、なんかそういうスローガンの方がみんなやる気出るなみたいな。なんか僕はみんなで一緒にガーナ行ってゴミ拾いに行こうっていうインパクトより、サステナブルキャピタリズムやろうぜみたいな。だから売り上げを出せば、僕の場合アートが売れれば売れるほど地球がきれいになってスラム街に還元ができて、で、まあ、サステナブルってこう文化の保有、共有ってものは必要だと思ってて、社会貢献と経済活動だけでも何か続かないし、経済活動とアートだけだったら今までのアンディ・ウォーホルとかバスキアとかそういう、まあ、村上隆とか立派な先輩方いるし、じゃなくて文化、アート、経済、環境保全、社会貢献、これが同軸で回るような仕組みをキャピタリズムの中で作っていこうみたいな、それが始まりでした。それが僕が言うサステナブルキャピタリズム、うん、そうですね。確かに今あの例えばその経済界の話を聞くと、もう環境、まあ、今更言ってきてるっていうのは私の感覚ではあるんですけども、やはりその今まで私もそうですけど、あの少なくとも日本で生まれて日本で育ってきたこの身としては、資本主義っていうのがもう体にこう染みついてて、で本当は当初は物からお金をして文化を作っていくっていう形が、何かそのこの200年間の中でお金を増やすために物を作ってお金を増やしていくと、でそこには必ず負の影響があって、長坂さんも本で書いていらっしゃいましたけども、あのその物というのはもう石油から 100% 使って、でそれを二酸化炭素も出しますし、使い終わったらそのままゴミに行くという社会だから、こう今こう世界的なこの貧困というギャップがさらに多くなってて、貧しい人たちがどんどん貧しくなっていくという、この2021年となった時代にようやく世界が気がつき出して動き出したのが今ということだと思うんですね。でそこでもあのこの e-Westというのは、もう当初私もそうでしたけど、何かこうリサイクルをしていくということは重要だっていうのは分かってたんですけども、それをアートとして伝えていくっていうところが非常に重要だと思うんですよね。リサイクルだけだと、まあ、資源循環としてむしろ回ってはいくんですけども、やはりこう先進国にいる資本主義にどっぷり使った我々にそのメッセージが届かないっていうのがあると思うんですね。なのでこの長坂さんのサステナブルキャピタリズムというのは、文化も保ちつつ、あと現地にこう学校を作ったりですね、現地にそこの文化を作っていくというところで新たなこう一歩かなとは思っております。あのでこの現地での今の活動っていうのを教えていただけますでしょうか。はい、残念ながら去年は現地での活動って一回もできなくてですね、まあ、そのコロナの COVID-19 の影響で、まあ、活動を現地での活動を余儀なく中止、休止ですね、を余儀なくされたんですけど、一昨年は、52日間スラム街に滞在してですね、まあ、どういうことをやったかっていうと、そのさっき言ったサステナブルキャピタリズムのこの文化の部分を特に資本を投入していこうっていうので、まあ、なんでかっていうと3万人住むスラム街、文化施設1個もないっていうのが気づいてですね、今、まあ、教育っていうのもそうなんですけど、文化の一環で無料のまず小学校、これはもう2018年から11月から始めまして、無料の完全無料の学校、スラム街に今一つしかあるんですけど、ね、あとは、孫 e-Waste Museum っていう
要はジャーナリストめっちゃ来るんですよ。で彼らってもうお決まりパターンで卑劣な世界最悪の墓場ボーグブロシっていうなんかそういった触れ込みで分かりきっててじゃなくてジャーナリストがその気持ちで行った時に今巨大アート7メーターのイーウエストツリーとかペットボトルのゴミでできたムーンタワーとかあとウォールアートとか立体作品とかあと僕の絵を平面作品を展示しているギャラリー孫ギャラリーっていうのがそのアボグブルシーの中にあるんですけどあれって思わせたかったですね、うん、ジャーナリストたちが来て死の墓場になぜアートがあるんだろう、うん、これを世界にそのまま流すだろうってシンプルな、うんまあ、人間が想像以上のものがそこにあれば絶対そこにカメラを回すんで、ねうん、そういったなんかサイコロジーっていうか人の心理を考えながらかつ彼らのこうリスニングしたんですどういうところが嫌ですかってジャーナリストであいつら撮るだけ撮ってすぐ帰っちゃうみたいな、うん、あだったらギャラリー作って配管料取ろうよっていうそれそうやって新しい観光収入になるよねって話をしてガイドさんをつけたりとか入館料っていうのを取る形でそこも還元したり、うん、あとはそのミュージアムでアーティストを育ててるんですよで今数名の僕の、まあ、教え子たちがですね絵を定期的に描いてそれを今は日本に空輸してですねで、まあ、大阪とか名古屋とか、まあ、今年は東京でもやりますけど百貨店で販売させてもらったりあと孫ギャラリーっていう店舗がですね今来週は倉敷にもできるんですけど5店舗日本国内で大阪、滋賀、銀座、福井、うん、で展開しててですねそこでも子どもたちの絵が買えるでまあ面白いのは売上の 10% の現金直接描いた作家に渡すっていうリターンをやっていてですねで1枚描くとですね2ヶ月分の給料を手に入れることだから彼らは日々デイワークで物を燃やしてこう一日を生きるためのサバイブのお金日当5ドルをそこで手にしながらこうまあボーナスではないですけど、うん、副収入かなりでかい副収入を得ることができてですね逆に言うとスマートフォンを購入してインスタグラムでページを作ってアーティストページを作る行為現れたり、うん、母親片親しかいない母親のためのビジネスを手伝ってあげたりとか、うんまあ、新しいその波及先っていうものを効果っていうものを、うん、今その現地でやってます。本当はですね、まあ今年、まあ本当は去年なんです。今年もう一度全員がね、うちのメンバーが全員がコロナのワクチンをね、ちゃんと打って渡航許可が下りれば、ね、またスラム街に滞在してですね、次はリサイクル工場の走りとなるまあ小さい町工場。リサイクルプラントの手前のそういうプラスチックを回収して破砕してチップ化する下処理ですねそれをするような工場を作りたいなと思ってます。もうちょっと現地の質問させていただきたいんですけど、うん、現地で新たなこうキャッシュフローといいますか新たな機会をこう皆さんに作っていると思いますけども、うん、このアブゴクグロシー の今後の未来の像というんですかね今走り出したところで学校もできてきたイーベストからアートも作るようになってきたそして現地の人で普通にリサイクル工場も作っていくっていう動きが今できたと思うんですけども今後の展開っていうのはどのようにお考えでしょうか。サステナブルキャピタリズム絵を描けば描くほどゴミが減って周知が世界中に絵を買った人からまた広がりで、まあ、その還元ができるっていうでもまあこれは現実問題ね。じゃあ去年何キロイーベストを使ったかなっていうと 1トンに満たないかなと思うんですね。500キロから800キロぐらい段ボール取り寄せてるんでね現地から。でも相対的な埋蔵量に比べればですねまあスズメの涙なんですよ。僕が500使おうがスラム街からまだ減らない。ただこれをどういうふうに、まあ、今この数年は周知のための活動
認知のための活動っていうところにかなり力を入れてたんですけれども、これからはこうより実質的な、要はレポートが出せるぐらいの活動に切り替えていきたいなと思っていて、例えばさっき僕が言ったその破砕機ですね、まあ、去年おかげさまで数億円の売り上げをアートで出すことができてですね、お客さんもたくさん来てくれて、アートゴミから使ってるアートなんで利益率がすごく高いと、うちの作品は。でそこからですね、数千万円の予算を捻出することが今回できまして、でその3000万ぐらいする破砕機、破砕機っていうのはミキサーみたいなものです。大きい、この工業用の超でかい e-waste に、要はラジカセのカバーとかいろんなものを入れると破砕機に通すとこういうふうになる。でこれはもう一つの原料としてバーゼル法にも引っかからずに世界のリサイクル工場に売ることができるんです。でこれは1トン何万円っていう値段がつくんです。まあ1トンですけど。でこれから現地調査をして安定的な電源の確保とスペースと、あと埋蔵量に対してどれぐらいの生産数が取れるか、まあ、フルに頑張ったらそのチップが1ヶ月で 100トン処理できるですね、破砕機で。でそういう工場が実地できるとですね、毎月100トン以上、うん、日本に、まあ、リサイクル工場に輸出できるようになってくるとですね、これが年間500キロでしたっていう話がですね、月間何トンでした、月間100トンでした、埋蔵量もっとあるぞ、じゃあサステナブルキャピタリズムのアートで稼いだお金でもう一個破砕機買う、じゃあこれで月間何トン何トンっていうと、この年間入ってくる e-waste の数より我々の処理能力が高くなれば減っていくわけじゃないですか、うん、っていうところを目指していきたい、うん、でゆくゆくそれでさらに世界に周知認知度が上がり評価され始めたときに資金がもっと集まればですね、今日本に輸出してリサイクル工場でペレットっていうこういうものに変えれるんですよ。ここまでいくと製品何でも作れるんですよ、うん、これをガーナ産のペレットを作りたいです。スラム街アボゴブルシー産のペレットをもう自産自重、自称ではないですけど全部をスラム街でやる。なんでそれやりたいかっていうと、人権、要は雇用が生まれるんですね。現地でやればよ、 100% 処理すればする、うん、だから僕の展望っていうのは、うん、月間どれぐらいこうレポートに出せるぐらいの量毎月出してますって目標と、うん、あと雇用者数をどんだけ増やせるか、うん、だからこれって僕らも営利団、僕らって営利団体なんで、法人、ただの普通の法人なんで、要は儲かるように考えてやるんですよ、うん、儲からなければ持続できないじゃないですか、うんうん、だから年間100万トンもし処理できるんであれば何が起こるかっていうと、チップを日本に売っているってことなんで、サステナブルキャピタリズムです。売れば売るほど地球がきれいになってお金がもらえて、何が悪いんだってさっきの話につながってくる。で僕たちやりたいのは、今度新しい会社を、またリサイクル会社、サステナブル会社を作るんですけど、このチップでもう一回僕たちクリエイターなんで、フィギュアとかいろんなおもちゃのグッズを作ってですね、販売したい。でそのアップサイクルの中の経済、サステナブルキャピタリズムっていうのを両立していきたいなって考えて。ありがとうございます。まさしくはですね、アグボクブロシーから出てくる e-waste のブランド化っていうことで、そうです、うん、でそこでお金を生む、しかも分、きっとそのリサイクルとしてのアグボクブロシーでの社会も作っていく。で、現地の人も機械も作っていく。で、それが しかも、例えば日本のようなところに戻ってきて、資源としていく、うん。国境を越えた資源循環がこう、確立していくっていう道になるのかなと思いました。で企業側もですね、CSR レポートとかに載せれると思うんで、こういうチップ、例えば花王さんとか、プラスチック製品いっぱい作る会社、シャンプーの容器とか、生地も作れるだろうし、そういったところがうちの買ってくれるだけで、うん、スラム街の貧困を救う、うん、
手立てになる。すごいシンプルな、うん、この循環型社会って作れるんじゃないかなって思ってます。ありがとうございます。はい。もう少しお話聞きたかったんですけど、それがお時間になってきてしまいましたので、最後に長坂さんからこの視聴者の皆さんにぜひメッセージをいただきたいんですけども、手元にメッセージボードはありますでしょうか。あ、あります。書きました。書きました。私も書いたのちょっと一緒に見せましょうか。ちなみに私はですね、まあこういう気持ちで挑戦は楽しい。挑戦は楽しい。まあなぜかというと、やはり私もその現地の子供たちの目を輝かせて、しかもちゃんと学校教育を受けて、社会に貢献してもらうようなことっていうのは、をするためには、常に私も仕事上挑戦なんですね。挑戦を苦でなく、それを実現することで、子供たちがよりいい社会に旅立てるっていうことが、やはり楽しいと私は思ってますので、この気持ちを大切にですね、ぜひ、私も今後仕事していきたいなとは思ってます。長坂さんはいかがでしょうか。僕が今回書かせてもらったのは、これです。高等、高等と心理。はい。その意図は何でしょうか、うん、そうですね。やっぱり、いろんな情報、今情報がもう多様的にすぐ手に入る社会。うん、手のひらですぐ検索すれば、何だって知れる。地球の裏側まで行けるんですけど。でも、それって、あくまでも知った気にしかならない。うん。大体みんな分かってるんですよ。世の中ここがおかしいなとか、うん、なんか怪しいなって。なんで僕が今人に注目されるようになったか、もちろん芸術家として、それってみんなが気になってるその何かをね、行動で示したからです、うんうん、だからその行動の先にあるもの、僕は真実を発見できたんで、うん、やっぱりどんだけ豊かな社会になって、うん、どんだけいろんな情報を共有できる時代になったとしても、うん、やっぱり自分の心で感じる、第六感で感じる、うん、とことん追求して行動していってほしいなってみんなに思います。で、皆さんに伝えたいのは、こういうイベント参加してくださる方って、これから の社会のこととか、あとこの地球環境のこととか、めちゃくちゃ興味あること方が 多いと思うんです。でそれか、これから興味が出て勉強していきたいっていう人もたくさんいると思うんだけど、地球温暖化とか、うん、本当に大変なこと起こってると思うし、地球が誕生して40億年、僕らは700、800年ですかね、その中で。で皆さん、その地球の寿命ってご存知ですかね。あと10億年って言われてるんですね。理由は太陽がどんどん膨張して食われる前に灼熱で死ぬっていう、うん、じゃあなんで僕たち人間としてね、もう地球って終わることももう確定されてると。じゃあなんで僕たちってこの地球上にいるのかなってシンプルに考えると、やっぱり人間にしかできないテクノロジーがあると思うんですよ。人間も動物でいればよかったのに、なぜ知的生命体になったか、この地球末期の今この時代に、うん、僕らは思うんですよ。地球が飲み込む10億年後、それすらも変えれるようなテクノロジー、地球を守るマネージャーじゃないのかなと、管理者じゃないかなと思ってて。って考えれば、それすら変えれるのって、この地球を美しくできるのも、また人間だと思ってて。うん、なので、ポジティブにね、これから地球環境までケアできるやつが評価されるのは当たり前なんだ、うん。これからの社会、経済求めてる人間たち、全員、そうなんですよ。環境問題、どう経済と絡めてサステナブルキャピタリズムでこう旗振れるかだと思うんで、消費に対してネガティブになるんですよ。消費しまくって地球をきれいにする、そういう道は絶対人間はできると思うんで、うん、そのさっき本田さんおっしゃったみたい、危機を楽しむって言ったら恐れ多いですけど、うんうん、僕はそれぐらいの気持ちでいかないと、うん、なんか本当にちょっと負のスパイラル入るとやってられないんで、こういう問題って。もうペットボトルでドリンク1本飲んだだけで罪悪感感じちゃうんでね、僕たちって。じゃなくて、もうじゃあそのペットボトルももう一回ペットに戻せばいいじゃんぐらいの、うん、そういった活動していきましょう。僕はその先頭をこれから走っていきたい所存です。はい、よろしくお願いします。
この長坂さんのこの思い引っ張っていただいてですね、うん、一歩でもこう地球環境をきれいに美しく、今こう貧困と言われる人たちが少しでもいい生活できるような社会を作っていきたいと思ってますので、ぜひ今後も何かできることいっぱいあると思いますので、ぜひこう一緒にやっていきたいと思いますし、コロナが終わったらぜひ一緒に私もガーナ行かせていただいて、こう私にできる範囲で何かしたいと思います。そうですね、ありがとうございます。今日はありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。これで今回のトークイベントを終わりにしたいと思います。皆さんありがとうございました。